バーチャルイーゲーマーをしている薄井って言います。よろしくお願いします。本日は、千葉勝浦、房総半島の南の最果ての一角。豊かな地質と、それに育まれた特異な道路事情を要する、房総半島の南部。それはこの周辺も例外ではなく、よそ者からすると、ちょっとびっくりするような道が、多いのですが。今回はまあ、そういう道ではなく、勝浦の海沿いを、つつましく走行します。街並みのドライブも、かなり好きなので。こちら、新串浜トンネル。住宅地とべったりの、生活密着型トンネルです。暮らしに馴染んだトンネル、いいよね。やっぱりせっかくそこにあるんだから、愛されてほしいという願いがある、トンネルに対して。今、分岐ありましたね。右側に、トンネル旧道っぽいのが。陰気な海の風景、好きだ。引き返したらすっかり暗くなっちゃいました。右が先ほどの、新串浜トンネルで。こちらが分岐。別のトンネルが見えますね。でもってこちらは、より生活の雰囲気が色濃く、心地の良い道です。注意はより必要ですけどね。ということでトンネル2号、新じゃない方の串浜隧道。地元ボーイズが、キャッチボールしていましたね。旧道ゆえ通る車はほぼなく、夜でも明るく、広くて天井付き。広場の少ないであろう海辺の街では、貴重な遊び場所でも、あるんでしょうね。でもって、いい感じの街並みに出ました。本日は丸一日、山の中を駆けずり回ったので、こういう家々の並びに、より一層の安心感がありますね。しかしまあ、それなりに長い旧道区間です。原道トンネルを迂回してすぐ合流、って感じではなく、住宅密集地の生活道路と、車の行き交う幹線道路を、新トンネルで、完全に分離した雰囲気が見て取れます。こういう、物言わぬ道から、なんとなく歴史が察される瞬間が、気持ちいいんだよな。ちゃんと断言したい場合は、もっと自治体史とか、歴代の地図とか見ないとなんですけど。適当に考えるのは自由ですからね。適当に考えるのが、一番楽しいので。あんまりこういう時間に、こういう街中を、走らないできましたが。街灯がいい味を出しますね。この時間帯は。いるんだろうな、街灯にも、マニアが。看板もいいな。見えてきました。冒頭の道が。歴然の交通量です。新トンネルができるまでは、これを旧道が負担していたのでしょうか。やっぱり、偉大ですよね、新しい道ってのは。偉いよ、道は。頑張ってる。合流しました。右上の高架が、冒頭に下ってきた路線ですね。そういう感じで、バーチャルイーゲーマーの、トンネル脇道機構。次回は一体、どのような脇なのか。見て脇いい。